サウンドアスター。この番組はヒーリングサイトシオンがお届けいたします。こんにちは、シオンです。今月27日木曜、早朝4時56分は新月です。ということで、サウンドオブアスター第3回目の今週は新月のおまじないについて少し話したいと思います。ちなみに本日は10月25日火曜日です。制作の流れの関係上、毎週水曜日放送と一応、仮設定していたのですが、せっかく新月が来ますので、ほんのちょっと余裕を持って一日早く流すことにしました。前回の満月の時の二の前は踏まないということでそんな大したことじゃないですかね。はい、新月の日に、願い事を紙に書くと叶いやすいと言われています。それも、よく言われている方法はピンクの紙に10個以上、または2個以上10個までという説もありますが、達成したいことや願望を書いて、最後に日付、そして署名をして、その紙はしまっておくという方法です。ここでポイントはやはり完了形もしくは現在進行形で書くということです。その願いが叶った前提で、叶った気持ちで書くわけですね。これが叶ったら自分はどんな気分だろうと想像しながら書いてみてくださいね。書くのは、新月から8時間までがとても有効だと言われてます。しかし新月になってから48時間は大丈夫なので、時間を外してしまったなという方も書いてみてください。でそれで、こう書いてしまった紙はどうするかと、時々思い出すように眺めてみるというのもいいんですが、次の新月にどれくらい叶ってたかっていうのをチェックするのも楽しみです。そして次のお願いの参考にしてください。はい、27日の新月はさそり座に入ります。さそり座は、とにかくエネルギー旺盛と探求心にあふれる星ですね。一つに集中する星座なので、研究や一人でできるスポーツなどに向いています。なのでこういった方面のお願いをするといいかもしれないですね。もう一つ、さそり座は下半身、生殖器に関係していますので、婦人科系のケアや、お願いにも向いていると思います。集中力がすごいので、あまりハマりすぎて固執しないようにご注意ください。新月はこれからまた月が満ちてくる
スタートの時期ですね。つまり新しく生まれ変わったあなたのスタートだということです。日々なりたいあなたに近づいていることを想像してください。今日のアファメーション。私は日々良くなっています。今週は1日早くお届けいたしました。ぜひ楽しみながら新月のお願いを試してみてください。来週はまた水曜日に、お届けしたいと思います。ご質問ご感想ありましたらシオンホームページ掲示板もしくはメールフォームまでお寄せください。お待ちしております。それではまた来週お会いしましょう。ごきげんよう。シオンでした。